さんこんにちは、ケンジュです。お元気ですか？日本は大半が梅雨が明けて間もなくだと思います。私が生まれた北海道は梅雨がないとされていますが、関東地方その他日本の大半は梅雨の季節、長かった、また2020年の梅雨が明けて突然今度は太陽が顔を出して、やっとビタミン D がたくさん受け取れる、なんとなく鬱状態だった気分が太陽の光を直接受けて元気になったぞと感じる矢先に、突然猛暑となって、蒸し暑くて過ごしづらい、なかなかこの夏を耐えしのげるのが大変だと感じられる毎日を送っておられるのではないかなと思います。私もアメリカのジョージア州、レイニーシーズン、梅雨はありませんが、やっぱりここ毎日とっても暑い、本当に蒸し暑い夏の期間で、今が一番暑いのではないかという毎日を送っており、そして偶然にも、また偶然ではないかもしれない、私のお家でエアコンディショニング、エアコンが壊れて、猛暑の中5日ぐらいエアコンなしで過ごすといった日々を、私は今日本日終えたばかりです。そして実際に私もめったに具合は悪くならない、体の調子が悪くなったりすることは1年のうちに本当に数えるぐらいしかないと、いつも健康だけが自慢という私も、ここ先週あたり、今このビデオを撮影しているのは日本の8月14日、アメリカは8月13日ですけれども、お盆がもうすぐ、そしてライオンズゲートが閉じられたばかりの、この日にこのビデオを撮影していますが、ライオンズゲートが開かれる前あたり、ライオンズゲートが開かれたのは8月8日、または地球のどこにいるかでちょっとずれたりしますが、8月の8日、9日あたりにまた今年はライオンズゲートが開かれ、それが12日までずっと開いていて、やっと閉じたばかりというこのライオンズゲートが開かれる前あたりから、毎日のようにものすごいエナジーのシフト、エナジーの変化によって、私も、頭痛やめまい、立ちくらみ、もう頭が痛くってぼーっとしていて、そして眠っても寝足りない、まだ眠たい、または本当に体が疲れている、心も精神も疲れているので、少しお昼寝したいな、今日は早めに寝たいなと思っても、なぜか寝ようと思うと目がギンギンに冴えてしまって、なかなか寝つけなかったような、ちょっと過ごしづらい、エナジー的にちょっと心地悪い1週間弱を過ごしていました。ライオンズゲートのことを皆様調べておられたら、きっと同じような症状を、聞いたりしていると思いますが、ライオンズゲートのエネルギー、ほとんどのたくさんの人々、スターシードやライトワーカーと言われる人々も同じような、症状を訴えていたと思います。頭痛、偏頭痛、お腹が痛くなったり、睡眠障害という、めまいがしたり、またいろいろなネガティブなものが、表面に上がってきて、私たちが今まで気がついて気づくことができなかったような感情が自分の中にまだ残っていたというようなことを、改めて発見して驚いたり、そのような経験をしたりしていたのではないかと思います。実際に私も、自分の人生の中では、私にはもう怒りや憎しみなどがない、怒りなどの感情は私の中にはないと思っていたのです。ところがライオンズゲートが開かれた
翌日あたりだったと思います。一人の私はクリスタルジュエリーのビジネスをここ20年ぐらいずっと続けてきておりますが、20年越しぐらいの、サプライヤーさんたち、長い長いお付き合いのクリスタルやジュエリーのサプライヤーさんたちと私は、ずっとここ、20年に及んでコミュニケーションを取ってきています。ほとんど実際にツーソンやノースカロライナなどのジェムショーで彼らに会ったり直接お話ししたり、また頻繁に電話でお話ししたりすることもあり、友人付き合いのような形で私はいくつかのアメリカの業者さんとお付き合いをしてきています。その中で私はいつもコミュニケーションを取るのは得意な方で、スムーズなコミュニケーション、仲睦ましい親密なコミュニケーションを誰とでも取れる、サプライヤーさんとでも取ってきたつもり、ところがこのライオンズゲートのエナジーによってか大きな意識の変容が起こっているのか、一人の親しかった、とってももうオーナーさんぐるみで仲良くつながってきて、ツーソンで通訳のお仕事までさせていただいた関係に、間柄にあるサプライヤーさんの新しいスタッフの女性の方と電話越しですが、喧嘩を売ってしまうような、とても私にとっても心地悪い、後味悪い、嫌な経験を先週しました。でも、それも、その中で私は自分にまだ怒る、自分の中に怒りの感情が残っていた、自分の中に誰かを咎める、誰かを責めてしまう、誰かを、憎んでしまうといったような感情がまだ残っていることに気がつき、改めてハッとしました。でも結果、それも必要な私の浄化のプロセス、私のリリースのプロセス、ずっとずっと気がつかないで潜在意識に魂の奥深くに閉じ込めてしまった、私が忘れていた、もうないと思った、もう癒されていると思った、もう私には必要がないと思っていたワーク、また怒りという感情、エナジー、そのヘビーな重いエネルギーをリリースする、そのワークを私がすることができるために、私のハイヤーセルフ、そしてまたこのスタッフ、女性の、このアバターを演じてくださったソウルが私のところにやってきてくれて、私のリリースを手伝ってくれるということになりました。またその後、私は電話越しで、あなたは私を誰だと思っているの、マネージャーと話したいのでマネージャーに代わりなさい、またオーナーは実はもう、アメリカから離れニュージーランド、素晴らしい、地上の天国と言われる一つの国ニュージーランドに、移住してしまったオーナーに連絡をして苦情を訴えました。もういても立ってもいられない、電話を切った後もこれは片付けなくてはいけないと言って、長々と、E メールでオーナーにも苦情を訴えました。するとどうでしょう、私はこの事象、この一つの事件から、翌週の、月曜日にマネージャーともとっても親密なお話を電話ですることができ、またオーナー、ニュージーランドのオーナーとも、何通にも及ぶとっても奥が深い、とってもハートとハートでつながることができる、ハートを開き合ってコミュニケーションができる、とっても癒し、ヒーリングのバイブレーションが、気づきのバイブレーションが、許しのバイブレーションが込められたコミュニケーションを何度にもわたってこのオーナーの方とも続けることができました。数日間にわたって久しぶりに、本当に久しぶりにニュージーランド、海外にいるオーナーとも、コミュニケーションを取って、私には大きな
発見、また大きな、リリース、ヒーリングがそこで起こりました。そして私が何をここでまた学んだかというと、許すという感情、またジャッジをしてはいけないという感情の他に、例えば、もう少しこれを細かくお話しすると、このマネージャーさん、そしてオーナーさん、表面上ではずっと何年にも及んで仲良くしてきたつもりです。でも実際に私の潜在意識、私の心の奥深くでは、彼らをも私はジャッジしていました。ただの、お金儲けだけが目的で、スピリチュアルな人々を利用しているのかもしれない。ただビジネス、スピリチュアルなビジネスだけれども、ただビジネスのためにこの仕事に入ってきて中でワークしているだけかもしれないといったジャッジメントがそこにありました。だからハートを開くことができずに、心を割ってコミュニケーションをすることができなかった、できなかったマネージャーとも今回は本当にしっかりとハートと、ソウルとソウルのコミュニケーションをできたと感じられる体験をし、私は改めて人をジャッジ、いかに自分もジャッジしてきたか、そしていかに人をジャッジしないでハートを開いて接することにより、彼らもハートを開いて私に接してくれることができる、彼らのハートを開くお手伝いをすることができるということを改めて学びました。先週はまたいろんな、不思議な体験もまたしました。先週8月の前半にノースカロライナのジェムショーがありました。5月にはキャンセル、コロナウイルスのパンデミックの後、このウイルスの件でキャンセルになってしまったノースカロライナの大きなジェムショー、ツーソン、アリゾナ州のツーソンまでとは言わない大きな、でもノースカロライナのフランクリンというところで開かれるジェムショー、ホールセールのジェムショーに私は、行くことができました。行ってきました。そこで、いつもはほとんど一人で行くジェムショー、今回は新しくできた友人とジェムショーに出かけました。楽しい楽しい、まるでハイスクールの生徒たちに戻ったような、アドベンチャー大冒険のジェムショーとなりましたが、このジェムショー過去20年間私は1年に2度通い続けました。数えてみると明らかにもう40回ほどは行っている、同じファシリティです、同じジェムショーです。私は一人で行くことが多いので、いつも同じ道のりを運転していきます。今回何があったでしょう。同じ道のりを運転していると思ったのに、あれよあれよとナビゲーションが、車についているナビが私たちを違うところに連れて行き、ふっと気がついたらサウスカロライナのいつもは通過しない田舎、ど田舎の山道に私たちはたどり着いていました。全く見たこともない景色、山の小道をどんどんとナビゲーションが私たちを導き、私もなぜか知らないけれども、そのままナビゲーションに従って運転していって、気がついたら何十マイルもジェムショーから離れている、山の片隅、どこか知らないところに私たちはたどり着いていました。そんなこともあってジェムショーは1時間半から2時間ぐらい遅れて、着き、そしてまたその後もいろんなハプニングがあったのですが、それはまた、おしゃべり、このおしゃべりはまた他の時にしたいかなと思いますが、事務所で買ってきた、一つ、いくつかのものをみんなにシェアしたいなと思います。
春ガイド、今私のこの首にもかかっている春ガイド、ゴロゴロの春ガイド、キラキラ、光っているかなと思いますが、私の腕にも春ガイドのこの、原石、これはエリート春ガイド、エリート春ガイドと言われる最も純粋な、純度が、春ガイドの純度が 96% 以上、とりあえず90何パーセント以上、最も春ガイドの純度が、高い、最も高価なエリート春ガイド、名前の通りエリート春ガイドの、原石のブレスレット、そして原石のエリート春ガイドの、ナゲットストランドネックレス、また、これは今まで何度か紹介させていただいたことがありますが、春ガイドのテディベア、これはエリート春ガイドではありません。これは普通の春ガイドで、たくさんのミネラルや、他の、インクルージョンが入っていて、春ガイドの純度が60何パーセントから上と言われている、普通の春ガイドです。エリート春ガイドよりは手頃のお値段で買える春ガイド。そして新しく今回見つけてきたのは、可愛い春ガイドのプードルちゃん、プードルを見つけました。春ガイドのプードル、そしてこれもとっても見つけた時には飛び上がるほど嬉しかったのですが、春ガイドの天使像、エンジェルです、ガーディアンエンジェルが、彫られて、紹介されていました。これもサイズを変えていくつもたくさん迎え入れてきたので、日本にこれから送りますので、しばらく経ってから私の楽天クリスタルショップ、ディバインエンジェルプレイス、ディバインエンジェルプレイスの、クリスタルショップにこれらは全て紹介させていただきたいと思います。春ガイドは素晴らしいクリスタルです。私が頭痛を訴えていた時、先週あたりすぐに身につけていて、グラウンディングができていない時、めまいがしているような時、偏頭痛がしているような時、またネガティビティに包まれているような時、体の調子が悪い時、またいろんなスピリット、ゴースト、エンティティたちから守られたい時、ナイトメア、悪夢から守られたい時、とにかく心を落ち着けたい時、そわそわざわざわイライラしているような時に、春ガイド、ブラックトラトルマリンも同じ効果がありますが、両手に包んだり、自分の身につけたりして深呼吸することによって、しっかりとまたグラウンディングして心を落ち着かせる、体を、スーッと沈めることができます。デトックスすることができます。春ガイド、素晴らしいストーンですので、ぜひ皆様も、楽しみにしていてください。そして今日はまた、ケイエンジェルのおしゃべりコーナー、あんまり長い時間は、おしゃべりをしないようにしようと思っていますが、コロナウイルスの件でアップデートしたいなと思っています。私が一番初めに3月や4月あたりだったかと思いますが、コロナウイルスの件について私のビデオでいくつか私なりの、見解というか、コロナウイルスに対して感じることなどを述べさせていただきました。それから数ヶ月、何ヶ月かが過ぎていますが、私の3月のコロナウイルスに対する意識から数ヶ月経った今のこの意識とは全くまた違っています。自分の意識をこのようにこうやって振り返ってみても、すっかりと変わってしまっており、また自分の中のリアリティ、自分の目の前のリアリティ、私がクリエイトしたといえども、私の目の前に広げられている、私の耳に入ってくる、私の目に入ってくる情報がまた全く違っているというようなことからも、みんなにも言えることは、やっぱりもうずっと何年も何年もみんなに伝え続けてきていますが、私たちは一切、本当に一切エゴのジャッジを捨てていくべきだということです。何々しなければいけない、何々するべきだということさえもジャッジメントかもしれません。そのソウルが、その言葉を放つことによって、そのソウルのレベルで何かをジャッジしているから、何々であるべき、
何々するべき、何々するべきではないということさえもジャッジメントかもしれませんか。私が例えば3月あたりにコロナウイルスの件についてビデオを撮影したときに、コロナウイルスは存在していない、これは存在していないウイルスだと言ったようなことを述べたと思います。そしてみんなにも、実際にあなたの知り合い、あなたの家族、あなた自身でコロナウイルスに感染していますか、感染した人がいますか、これはイリュージョンの世界で私たちを恐れさせるための情報ですと言ったようなメッセージを伝えた記憶があります。ところが今、今日、私の身近な友人、ノースカロライナにジェムショーに一緒に行った素晴らしい友人もコロナウイルスに感染し、そして回復、クアランティーンから解放されて間もない時でした。また彼のいとこや姪、彼の家族のメンバーの中でもコロナウイルスに感染して命を失ったという人々が何人かいます。また全くこの彼、また彼のファミリーとは別として、私のヒーラーの友人も今この時点でコロナウイルスに感染して病院で戦っています。病院で本当に苦しい思いをして今この瞬間に戦っています。コロナウイルスがどうやって人々に感染していくか、これにもいろいろな説が言われています。実際に、粘膜から感染する、いいえ、粘膜から感染するだけではなく、空気上から感染する。ウイルスはケムトレイルからばらまかれて、私たちはその空気を吸うことによって感染している。 5G タワーがたくさん建てられていて、 5G から放たれているラディエーションからコロナウイルスに感染している。いろんなことが言われています。どの説が正しいにせよ、実際に身近でこのウイルスに感染して、ウイルスではないかもしれない、コロナウイルスではないかもしれません、でも実際に今苦しんで病と戦っている仲間たちがいます。この事実を私は目の当たりにして、ジャッジするべきではないということを改めて知らされました。またコロナウイルスとは関係していないここ最近も、私のヒーリングコミュニティ、ヒーラーたちのコミュニティ、ETR のコミュニティの中でも、一人のチャネラー、一人のヒーラーが、交通事故でアセンションしました。交通事故で、このアバターを失いました。彼は YouTube のチャネリングメッセージなどを伝えているチャンネルも持っており、そしてヒーリングコミュニティ、ヒーラーたちのコミュニティの中でも積極的にたくさんの投稿をしていました。光のメッセージ、愛のメッセージ、癒しのメッセージ、大天使ミカエルのメッセージ、いろいろなメッセージをいつも積極的にシェアしてくれていました。その彼がアセンションのイベントの前にアバターを脱ぎ捨てて、体を脱ぎ捨てて光に帰りました。光になりました。私たちはいろいろなプログラミングを受けて今までも今も存在しています。信仰宗教の一部でも、またヒーリングコミュニティ、チャネラーたちのコミュニティ、スピリチュアルなコミュニティでも、私たちは守られていれば、このヒーリングモダリティを受け取れば、私たちがダークフォースからアタッチメントを解き放てば、私たちが憑依から解き放つことが、自分たちを救うことができれば、魂の契約、交通事故で命を失ったり、恐ろしい事故で命を失ったりすることはありません。
私たちは魂のそのような偽りの契約を破棄することができます。破棄することができれば、私たちは無事、事故や飛行機事故、交通事故などで命を失うことはありません。病気を癒すことができますと教わってきました。飛行機事故で命を失う、交通事故で恐ろしい殺害などで命を失うのは、ダークエンティティの脅威によるから、私たちが間違った魂の契約をしているから、だから命を奪われるのです、といったような、間違ったも間違ってないも全てはジャッジメントかもしれませんが、そのようなプログラミングを私たちは受けてきている者たちがたくさんいると思います。でもそれこそがまた必要のないジャッジメントであり、プログラミングであり、私たちはそれらを全て解き放っていかなければいけないとつくづく感じました。交通事故で命を失っても、飛行機事故で命を失っても、たとえ誰かに刺されて殺害という形で命を失っても、それも魂のレベルで私たちがどんな方法を選んでエグジットするか、どんな方法を選んで私たちはこのイリュージョン、メイトリックスの世界から、私たちを自分自身をこの小さな地球上にいる人としてのエゴ、人と思っているエゴを私たちが捨てていくか、私たちが卒業していくかは、それぞれ魂のレベルでもう決めていると思います。どんなヒーリングモダリティを受けていても、何をしていても、どんなに高次元とつながっていて、ハイヤーセルフとつながっていて、スターシードと言われる未来から来ている自分自身とつながっていても、私たちがこの本来のハイヤーセルフ、神とつながっている私たちが今エグジットするということを決めていたら、今抜け出るということを、今この3次元から自分自身を解放するということを決めていれば、決めたら、どんな方法でも私たちは抜けていくと思います。ここを去っていくと思います。そしてそれにはジャッジメントは一切ありません。恐ろしいことも一切ありません。エゴの私たち、しっかりとどっぷりと、プログラムされている私たちのエゴは恐ろしいと感じると思います。事故で命を失う、誰かに殺されるのは恐ろしいと感じると思います。病気で苦しむ、コロナウイルスにかかって感染して命を苦しみながら命を失うのは恐ろしいと、プログラムすでにもうされてしまっていると思います。でもどんな方法でも、私たちには何一つミステイクも、間違い、過ちも、また失敗もないのです。この世は、もしあなたが3次元4次元を超越したければ、あなたが 5D と言われている、 5D も全てはマトリックスの中の一つかもしれませんが、とりあえずは3次元4次元から私たちは卒業したいですよね。3次元4次元、このデュアリティのある苦しい、とっても重たいデュアリティのある3次元4次元から卒業して、エデンの、園と言われる 5D5 次元以上に行きたければ、私たちはジャッジメントを本当に解き放っていかなければいけません。そして、ブラックかホワイト、白黒をはっきりさせる、あなたはどっちにつきますか、あなたは右ですか左ですか、あなたはどっちのグループにつきますか、あなたはどっちの政治を選びますか、どっちにポイントをあげますか、あなたは白と黒とどっちですかという、白黒はっきりしなさいというデュアリティ、そのデュアリティから私たちは卒業していかなければいけません。どちらに行くことも選ばない、どちらもどちらにいることも
ありえる、どちらも間違っていない、どちらも正しい、もしかしたらどちらもあるのかもしれない、ありえるのかもしれない、知れないといったオープンマインド、ニュートラルなマインドを持つことが、私たちがこのデュアリティから、このマトリックスから、このネットから抜け出る唯一の大切な、一つの大切な大切な道です。私たちが 5D 以上の意識に、イベントの前に到達したければ、イベント、これはネオグリマーのウェビナーが先週の日曜日に3時間ちょっとにわたって開かれましたが、参加してくださった皆様ありがとうございます。ネオグリマーのウェビナーでもイベントのことがお話しされていました。イベントとは、私たちがこのマトリックスから抜け出る、このデュアリティの世界から抜け出るイリュージョン、このドリームワールド、夢の世界から作られたゲームの世界、バーチャルリアリティの世界から抜け出るイベントのことです。このイベントのことが語られていましたが、イベント前にソーラーフラッシュが起こる、大きなこの、レインボープラズマウェーブがやってくる、その前に 5D エデンの意識に到達したければ、私たちは白黒ではない、グレーでもいい、グレーではない、本当は白も黒も選ばなければ、それはグレーではなく、実はレインボーなのです。白も黒も選ばない、どっちにも属さない、どっちも指をささない、ジャッジしない、私はニュートラルでいます、レインボーです、私はどっちも正しいと思いますといった意識でいれば、私たちは次第にバイブレーションを上げ、グレーゾーンではなくレインボーのゾーンに入っていくことができます。ジャッジすることは、私たちがいつも日々個人のレベルでそれぞれが解き放っていく、ワークしていけることです。ジャッジしてしまっている自分に気がついたら、何かを、誰かを、また自分自身をもジャッジしてしまっていることに気がついたら、ふっとその意識をキャッチして、そして解き放つ、その意識を持ってしまったことにさえジャッジせずに許し、解き放ち、いいえ、その逆もあるかもしれない、その逆の説もあるかもしれない、もしかしたらあの人が正しかったのかもしれない、自分をジャッジしてしまったら、もしかしたらあの時自分が考えられたこと、できたこと、あの時はあれが精一杯だったのだから、あの時は私は間違っていなかったのだと自分を許してあげる。過去も、そして今も、そして未来も、白も黒もない、私はレインボーです。レインボーを選びます。私は愛を選びます。いつもニュートラルでいたら、何を聞いても、どんな情報が入ってきても、トリガーされずにいられ、過ごせるようになっていきます。最後に、短い時間ですが、さっき私がオラクルカードを引こうかなと思ってシャッフルし始めた途端に落ちたカードをシェアしたいと思います。ポロッと1枚だけ落ちたカード、コーナーコピア、これはエナジーオラコーカーズ、エナジーオラコーカーズで、あんまりめったに引かないカードなんですが、コーナーコピア、コーナーコピアというカードが出て、とっても美しい
金色の光に光が差し掛かって、たくさんのフルーツがここにあります。そして、8月のオラクルカードのバタフライのメッセージ、バタフライのメッセージ、ここにはピンク色の光のバタフライが、飛んでいる姿が見えます。そしてこのカードは素晴らしいものでした。あなたにとってこれはあなたへのメッセージだと思います。 Wishes fulfilled。 今ちょっとだけさっき読んでいて、でコーナコピアってこれフルーツを入れる大きなバスケットのことですよね。で何のことかわからなくてこのブックレットを調べました。そしてコーナコピア、これはフルーツを入れる大きな角型のバスケットのことを言うようですが、他には豊富、アバンダンスといったような意味があります。そしてあなたの願いは叶えられます。アップライト、これこのカードはタロットカードのようにリバースか逆さになっているかアップライトになっているかでメッセージが違いますが、実際にアップライトでこのカードが出ました。あなたの、あなたが今までエナジー的にも、そして毎日の生活、人生の中にもあなたが行ってきたことが報われますという意味がここに書かれています。素晴らしい祝福があなたのために待っています。ハーベストがあなたのために待っています。あなたのたくさんの願いが叶えられます。コーナコピアは、ユニバースからのあなたへのギフトです。たくさんのフルーツが入った、もう抱えきれないぐらいフルーツが入った、大きな角の形のバスケット、ユニバースからのギフトとしてあなたに、授けられました。受け取ってください。そのあなたの願い、あなたのアバンダンスとはもしかしたら、金銭的なものかもしれません。また仕事、何か仕事を探し、新しいキャリアを求めておられる、お仕事を求めておられる場合には仕事、素晴らしい仕事が見つかることかもしれません。また、恋人、ロマンティック、ロマンスなどを求めて、新しいパートナーか、誰かを求めておられる場合には、ロマンティックな素晴らしいパートナーがあなたの目の前に現れることかもしれません。または全てそれらが重なってあなたの人生の中に現れるかもしれませんと書かれています。このカードを受け取った、アップライトに受け取ったあなたはもうワークを、この地上でのワークを十分終えました。地上でのワーク、エナジー的にも、また日々の行いの中でもあなたのワークは終えました。もうこれからはあなたのワークが実りを受け取る時が、やってきたのです。ペイオフの時がやってきました。あなたが蒔いた種、素晴らしいたくさんの種は、あなたが蒔いてきた種はこれから実ってあなたのところに、ギフトとなって、たくさんのアバンダンス、ハーベストを受け取ってください。アバンダンスを受け取ってください。たくさんの、方法で、いろいろな方法であなたはアバンダンスを受け取っていくでしょう。準備ができましたか？準備してください。 Great Feast of Abundance。 今そのアバンダンスがあなたに届けられるためにユニバースがプリパレーション、準備してくれています。スピリットたちはあなたを、あなたを褒めたたえてくれています。あなたの今までの努力を褒めたたえて、たくさんのアバンダンス、ハーベストをあなたに届ける準備を整えています。準備してください、受け取る準備をしてくださいという素晴らしいカードでした。このカードを本当に受け取った時にみんなにシェアしたいと思って、ビデオをオンにして、そして一番最後にシェアさせていただきましたが、長いメッセージとなってしまいましたが、すべて今たくさんの、世界中のたくさんの人々、あなたも含めていろいろな意味で今、試練の中に、変化の中に、学びの中にあると思います。新しい学びというのは気づき、発見です。または思い出すことです。ソウルはすべてを知っています。でも忘れ去ってしまった、
全てを忘れてこの次元にやってきた私たちは、本当はもう全てここにあるんだけれども、思い出したこと、再発見したことを学びと言います。だから学びという言葉は私は実はあんまり好きではなかったのですが、でも学びという言葉もノージャッジメント、発見であり再発見であり気づきであり思い、リメンバランス、思い出すことであり、だから学びという言葉もこれからは嫌うのをやめようかと思っています。病気、体の痛み、心の痛み、過去からのトラウマ、悲しみ、愛するものを失ったことによるトラウマ、傷、深い悲しみ、また子どもの頃から過去、またここ最近だったかもしれません、別れ、またいろんな辛い人間関係、辛い経験、何かを失う、それが金銭的なものであり物質的なものであり、また愛するものを失うことであれ、どんなことでも何かを失ったと私たちは感じると、そこに大きな深い魂のトラウマ、傷ができます。穴ができてしまいます。でもその穴を今一生懸命未来から来ている私たちが修復してくれているのです。修復されているところなのです。だからもう一度過去に遡って、過去に戻って痛みを経験したり、怒りや憎しみの感情をまた経験したり、私たちがまだ見つめることができなかった、私たちがフォーカスすることが、リリースすることが、癒すことができなかったものが今癒されようと、リリースされようと上がってきています。だからいろんな経験をしていると思います。でもジャーニーを信頼してください。しっかりと憎しみも怒りも悲しみも苦しみも絶望感も無視しないで、自分の中にまだあったということを認めて、それを受け取って感じきってみましょう。外の情報ばかりに意識をそらさないで、逃げないで、アンプラグという言葉を聞きました。私たち自身をネットから、インターネットから、ソーシャルメディアから、ソーシャルネットワーキングからアンプラグさせて、瞬間を手にして、グラウンディング、しっかりとグラウンディングさせ、そしてプロセスを信頼してください。あなたの周りにはたくさんのスピリットたち、アバンダンスのスピリットたちが見守ってくれています。手伝ってくれています。だから自然に触れる時間を多くして、そしてグラウンディング、生きているマザーアース、ガイアにしっかりとつながって、あなた自身のハートとしっかりとつながって、アンプラグする時間、ディスコネクトする時間、それは自分自身ではなく、ソーシャルメディア、インターネットです。周りの喧騒です、サーカスです。ディタッチする時間を増やして、そしてディスコネクトされてしまっていた自分自身としっかりとまたつながって、つなげてもらって、準備してください。アバンダンスを受け取る準備をしてください。これからもよろしくお願いいたします。ナマステ。